お願いします。すごいでしょ、ほら、すげえ。このヒレの根元からドーン。そう、頭落とせばいいんだよしか言わなくてさ、どっから落としていいか分かんない。頭落としちゃったらみんなできる人はさ、頭落とせばいいんだよって。おけつの穴に、あそこ行くのね。はあ痛いって言われるから、ここをシュッと、うん、もう猫たら開いて、そうそう、なんかそうなんだ。開いて、でピッて取れちゃうから。え、もう頭落としたの？頭ない？落として、ほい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 、この包丁が必要かな。ここでいいかい？これ、で、もうこれで、基本おしまい。あとは、意外と内臓を使ってて、なんか背中がどうのこうのとか言ってたよ。それは、しかもマコだ。で、でかいの塩焼きにするんじゃなくて。塩焼きにするんでもさばかないと。ここは取らない。ぶつ切りにしちゃダメなの？あとは、ここ取ったら、もう、あとはもうぶつ切りでいいです。なるほどね。塩焼きは。このサイズってさ、うん。さ、あの、刺身でもいける？もちろんもちろん。全然いけます。あのタチウオは刺身小さくても大きくても全然大丈夫。うん、でこの血合いを、うん、あれさっき、ごめん、バッグの中にさ、そのバッグの中にさ、なんだあの毛抜きみたいなのが入ってるからさ、あでかいやつ、そんな感じ、骨抜きのやつ入ってね。え、嘘、あごめん、置いてあった、出してた。お水で、この間を、ほいほいほい、この血を、はい、これはきれいに取ってやらないと、うん、これ、全お魚共通です。こう、きれいに取ってやる。ほいほいほい。なんかやる前にね。はいはいはい。ちょきれいでしょ？きれいきれい。タチウオは、この黒いとこに、うん、手でやると取れちゃう。ああ、はいはいはい。気になると、これね。ああ。これね、新鮮だからこう切り取るけど、うん、あのちょっと古いとこ取れない。あ、そうなんだ。ちょっとだからタオルやなんかでペッパー、キッチン、キッチンペッパーとかでちょっと取ってやってもいい。焼いちゃうときは関係ないです。ああ、なるほど。うん、炙る？で、はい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 。これただ、もうあと、これ何を？どうしたい？どうしたい？もう一個大きいのでしょ。もう一個大きいのは、これは、うん、これ焼くか。これ、じゃあお刺身にしたい。うん、してみ、お刺身にしたい。はい。で、まあ、だからこれ、尻尾は食えないから。よし、けど。じゃあ、3等分ぐらいにしておきますか。はい。とりあえず。まあ、サバ、お刺身ね。お刺身でこれじゃあ。とりあえず、3等分にするけど。さ、全部1匹をそげてたよね。あ、さばいたってこと？ああ、そう、1匹を長いまま3枚におろしてた。うん、それでも結構でござんす。まな板もらっていい？はい。あ、ね、なんかあの布巾とかで押さえながら、はい、こちらでございます。どうか、こういうふうに。まだいい。長くないから大丈夫なんだよ。長いやつは。いや、結局長いのだと、要は、やりづらいかやりづらいかないかっていうだけの話で、うん、だから開いた方をもう押さえて、そうそう、間にスッスッってやつだ。あ、これか。もうこっちはほらお腹が裂けちゃっていいじゃん。うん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 、こうやって、で、ここのこの骨と身の間のところにこう包丁入れていけば、要はもうこれで3枚おろしが出てきちゃうわけ。できちゃいきちゃう、うん、でしょ、うん、これでまずこれ骨でしょ、うん、骨の上にちょこっとこうやって切り目にずっとこうやって入れていけば、もうこれ3枚おろし。これで削いでおいていけば、もうこれは3枚おろしになっちゃう。おお、やっぱ包丁はいいな。で、もっと大きい時は、うんうん、本当は、うん、こっちからもやるんだ。切る。ジョリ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 って言ったでしょ。うん、その
骨に沿っていけばこの上にね、やっぱこの上を同じところ目指していけば削いでいけばいい。昨日やってたらね、切りすぎちゃったんだよね。ほら、わかる？切りすぎちゃってる。こっちの身まで行っちゃってるでしょ。で一番本当は簡単なのはもうこのサイズだとこうやって切っちゃう。あ、はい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 、はい、あ、なんか昨日の人そうやってた、うん、これ背びれはどうすんの？背びれはね、うん、後で切るの？後でもいいし、うん、あのね、後でやってあげるけど、うん、やってみるけど、うんうん、あのここと両面にこうダーってこう入れて、うんうん、ダーって入れて、うんうん、この尾っぽの方からブブブってやると、うん、バラララってこの骨ごと取れてくるんだよね。そうそう、そういう風に昨日ね教わった、うん、でこっちも同じでよく覚えて、まいちゃん次やるんだよ、うん、で3枚。おー、